頑張るぞ。はい。我が敵を撃て。我が敵を撃て。闘気の渦よ、巻き起これ。最後の魔法を。
レオン様。遅れてすまぬ。こう抱いて微笑むエリザ殿を見ていると、なかなかバルガス将軍のことを言い出せなくてな。そうですか。将軍とエリザ様の仲の良さは軍でも有名だっただけに辛いことですね。やっと世継ぎができるとお喜びになられていたところなのに。だがこれも戦場に生きる男を夫に持つ者の定め。戦いはいつも不幸を生む。それゆえ一時でも早く大陸統一を果たし、戦争のない世界を築かねばならん。我ら清流騎士皆レオン様と同じ思いでございます。そのためにはまずラングリッサを手に入れねばならぬ。皆援護を頼むぞ。我が敵を撃て。